待って。失礼しました。漫談しててくださいの時ですね。そうそう。ワイダンあ、やばい。じゃあ今マイクミュートにしたのに。忙しい。マイクのミュートは間に合ったけど、ナノちゃん先輩にはめっちゃ聞こえてしまった。すいません。あ、やばい。じゃあ今マイクミュートにしたのに。忙しい。マイクのミュートは間に合ったけど、ナノちゃん先輩にはめっちゃ聞こえてしまった。すいません。ドア。連絡します。はい。はあ。普通に出たおくしゃみ。なんかめっちゃくちゃ見てる最近。くしゃみ出そう。ちなみにこのくしゃみはですね、絶対にママ譲りです。うちのママのくしゃみえげえからほんまに。やばいやつがいる。